皆さんおはこんばんにちは、ドラボーズです。今回はですね、タイヤ交換の依頼をされました。ディーラーさんで見積もりというか、その点検やってもらったら、タイヤにひびが入ってるんで、これは交換しないといけんということを言われたらしく、見積もり書を今、もらってないのか、まだもらってないのか、俺はもらってないですけど、で、ちょっと金額が5万オーバーっていうもんで、17565だからそんなサイズで5万オーバー高えなと。なのでちょっとドラ坊主がどこまで安くできるかちょっと挑戦してみようと思いますので、ちょっとね、今日はドラ坊主仕事なんで後日車を預かりに行きつつ、その見積もり書を見せてもらってって形になりますので、とりあえず今日からプロジェクトを進めていきます。先に仕事行ってきます。では。そんなわけで来ました。タイヤ4本ルマン5。ちょっといいやつをねタイヤにしました。ディーラーさんの見積もりだと EC204 だったんですけど、これタイヤ代だけで2万4000円、送料入れて3万ってぼったくられましたけど、多分そこで値段調整してるんでしょうね。 17565R15。 製造年月日いつなんだ。確かに18年じゃ、ラッキー18年だ。2018年だ。やった。最新じゃないですか。じゃあ、とりあえずこれを組み付けていきたいと思います。では、車を預かってきましたが、結構、ひび割れがひどい。言うのかなこれ。他にも。ひび割れだらけなんで、この車のタイヤのね交換を依頼されたんで、ディーラーさんと徹底対抗いくらでできるかやってきます。
この時黄色の点はバルブの位置に合わせて